はい、どうも、うみです。本日は、無限牢獄というゲームをやっていこうと思います。このゲームは、この牢獄に閉じ込められた者は二度と出られないって言われてる場所らしくて、そこに冤罪で捕まってる、少女が一人いるらしいんですよ。でも、少女は三人いて、女の子が。その中の一人だけが冤罪で捕まってるから、その子を救い出すみたいなお話らしいんですけど、みんなね、逃げる、脱出するために、嘘をつく子がね、二人いるらしいから、ちょっとそれを見極めながら、推理しながら脱出していこうっていうゲームらしいです。ではやっていきましょう。めっちゃ面白そうだよね、このストーリー。はい。で、主人公はなんで捕まったんだって話だよね。主人公は出られるの、そもそも。お、霊章、ゼロ章。あー、ちょっと待って、ゼロ章の横読めなかったタイトル。ネット掲示板に奇妙な書き込みを見つけた。はい。タップ。偶然知った非合法の裏サイト。些細な理由で職を失った。なくしてから僕は毎日そんなものばかりを閲覧し過ごしていた。なんでこれなんかめっちゃ右に文字が詰められてるね。キューボ脱獄のなんとか上補助をお願いします。孫娘が殺人の冤罪でとある国の刑務所に投獄されてしまいました。とある国、この日本じゃないんだ。その国にはまともな司法制度が存在せず裁判すらしてもらえません。やばいな。仕方なく裏金を使い釈放させようとしましたが、足元を見た上に金づると判断され、約束も守らずさらに高額を請求してくる始末。うわー、いいように利用されてる。まともな手段ではもう孫娘を救えないと判断し、脱獄計画を立てた次第です。必要な準備をすべてこちらで整えてあります。どうか孫娘の脱獄をお手伝いしていただける方を探しております。こんなリスクの高いこと普通誰も引き受けないでしょう。はあ、いや引き受けよう。これは引き受けよう。報酬は前金で2000万、成功報酬として8000万、合計1億ご用意させていただきます。やる、やるぞ。なんとも嘘っぽい内容だ。書き込みの日付は今日か。リチギに連絡先の電話番号まで書いてある。どうせいたずらだろうと思ったが、暇だけは無限に持て余している今の僕は。だから言ったんだ。いたずら半分に連絡をしてみることにした。返事はすぐに返ってきた。何度かメールや電話のやり取りを行い、直接会って話がしたいと指定された場所は都内の高級ホテルのスイートルームだった。おお、なんかちゃんとしてそうじゃない、そんなところに呼ばれるって。あ、でも余計怪しいのか。フロントに名を告げると、爪をはめたポーターに部屋へと案内される。こうなるといよいよいたずらでは済まされなくなってくる。僕はもしかして興味本位ですごくやばいものに手を出してしまったのではないだろうか。いや、いざとなったら適当な理由をつけて断ることもできる。ここまで来て逃げ帰るわけにもいかないだろう。そうね、こんな高級ホテルまでね招待してもらったんだから。通された部屋は薄暗い照明がぼんやりと光っているだけで、室内はよく見えない。怪しすぎ。目を凝らすと奥に人が座っているようだ。ゆっくりと歩み進め、奥にいる人物の顔がもうすぐ確認できようかというところで、首元にチクリと痛みが走った。あー、やられた。麻酔銃、はい、罠にかかった。なんだ急にめまいが。ああ、やっぱこんなん信じるもんじゃないね。1億に飛びつくようなもんじゃないんだよ、ほんと。そして僕はそのまま気を失い、目が覚めるとそこは、見たことのない固く冷たい石造りの部屋だった。ああ、連れてかれた。でも、なんだろう。本当に助けを求めても、なんか抵抗されるのがめんどくさいから、眠らせただけで、みたいな感じだったらいいけど、これで脱獄の手段もくれてなかったらもう本当ぶっ殺だからね。あのホテルに連れてきたやつ、もう1億に釣られたやばいやつじゃん、この主人公。一生計画。ここはどこだ。なんか時間が歩くない、上に。やだな。なんだ、どうなっている。じゃらん、手が重い。手に枷がつけられており、枷から伸びた、鎖が天井につながれていた。うわー、やだ。なんだこれ、じゃまるで罪人じゃないか。罪人じゃないか。あ、もう始まった。カビ臭い毛布だ。あ、上の制限時間特に
何もなってないね。洋式の便器だ。どこのメーカーだろうそんなこと気にする？こんな状況で。鉄の網でできたベッドだ。痛そう。寝心地悪そう。鏡が欠けてある。あ、鏡か、これ。これは？窓に鉄格子がはめてある。曇りガラスで外の様子は見えない。うわ、絶望的。ほんと。こっち。うわ、なんだこれ。ちょっと、オレンジ色になってる。ここはほぼ確実に牢屋の中であることは確かみたいだ。待て待て、状況を整理してみよう。ホテルの一室からふと気づいたら、現在がここ。無理だ、家庭がぶっ飛びすぎて想像力の範疇を超えている。唯一の心当たりは掲示板にあった内容、孫の脱獄の、だが、僕の意思とは無関係に刑務所に送られたというのか、何も聞いてないぞ。それに僕自身が捕まっているんじゃ、脱獄の手伝いも何もないだろう。どうなっている？騙されたのか？すでに計画が失敗したのか？わからないことだらけで頭がクラクラする。来た、来た。あ、誰か来た。ん？足音が近づいている。誰か来る。誰でもいい。僕がここに囚われているのは何かの間違いだということを説明し釈放してもらうんだ。いや、マジで本当に被害者、この主人公は。誰？え、何？怖っ。扉の前に何かが立っている。ちょっと待て、なんだよあれは。誰でもとは言ったが、人間であることは最低条件だぞ。人間じゃない？なんか、でかいマッチョだよね。化け物？いや、人間なのか？ガチャ。ギー。え、開けてくれるの？うわー！怖ー。あ、もう殺される。入ってきた。これは昆虫の被り物、昆虫？え、なのか？クワガ、あ、クワガタね。顎の形状からして、ひらたくわがただろうか。いや、知らん。そんな情報今一番いらんよ。いや、そこはどうでもいい。無駄な情報だ。無駄が多い、この主人公。何をしているんだ？え、食事を置いている？このクワガタは看守なのか？この際言葉が通じるなら、何だっていい。なあ、君、僕は何か間違いでここに連れてこられてしまったみたいなんだ。僕は何の罪も犯してはいない。ここから出してもらえるよう取り合ってもらえないかな。こんなね、言ったところで絶対無理でしょ。こんな言葉が通じる格好じゃないもん。どうした？何も答えないぞ。あ、日本語は通じないのか？ Can you speak English? じゃあ、殺されない。大丈夫かな。クワガタは無言で手に持っている鉄球のついた棒を振り上げ、ああ、死んじゃう。待て待て待て、そんなもので殴られたら死んでしまう。話を聞いてくれ。僕はとっさに頭をかばった。ええどこどこ、ぐあああアルミ製だ無駄が多い。これも無駄。僕が訴えをやめるまで、止めるまでしこたま殴り続けた後、クワガタは再び牢に施錠し立ち去った。あ、死ななかったんだ。よかった。殺されるかと思ったよ、もういきなり。鉄球は予想に反して軽かったが、それでも殴られれば腫れもするし血もにじむ。え、もう最悪じゃん、こんなところで。僕は騙された、はめられたのか。どんな理由かは知らないが、僕はこのどこかもわからない牢獄に囚われてしまった。僕はこの先どうなってしまうんだ。お先真っ暗だ。くそ、いたずら半分で変な書き込みに首を突っ込むんじゃなかった。退屈な生活に嫌気がさしたからといって、不無双な刺激を求めたりするんじゃなかった。後悔しても遅い。四つん這いの姿勢のまま、自分の顔から地面に滴り落ちる血を眺める。いやー、いやー、痛い。そこに、はらりとハンカチと中に挟まれていたであろう、紙切れが落ちてくる。なんで？え、どっから？僕の胸ポケットに入っていたら、やっぱ、ちゃんと手伝いはしてくれるんだ。ハンカチなんか持ち歩く習慣はないんだが、それにこの紙切れは何だ？その紙切れに書いてある内容は見て僕は愕然とする。これは銀行、あ、ちゃんと前金払われてる。そう、この紙切れは僕の口座に2000万円が振り込まれたことを証明する明細表だった。そして落ちたハンカチに血がにじむと何か変な模様が浮かび上がってくる。模様じゃない。これは。それは脱獄の内容を指示した、綿密な計画書だった。
え、ってことはあの殴られるところまでさ、もう想定されていたってことなんでしょう。やだな、殴られずに済む方法なかった？もっとさ、優しくさ、脱出させてよ。そんな自分の体犠牲にしたくないよ。あ、認証。ぜ、た、た、た、ぜ、ぜ、前立、前立こ、ざ、な、なんて読むんだっけ、あれ。僕は騙されたわけではない。計画は強引だが、脱獄の手引きは確かに行われている。それでも十分に理不尽なのだが、希望の光が見えたことで、僕の気持ちは何とも軽やかになった。文字は滲んでよく見えないぞ。この図形は、を手がかりにするんだ。なんか、必要アイテムとかそういう感じかな。鉄の、あ、できた、はい。ここは鉄格子の扉だ。あ、水が置かれている。ご飯、食事が置かれている。なんか、美味しそうじゃないな、全然。こっち。あ、もうここ二つだけ？やることある？ここで、あ、アイテム、これまず見よう。はい。ハンカチに浮かんだ図形だ。図形にあるイラストは歯のような気がする。歯？あ、これ歯か。歯。はいはい。そういえば、奥歯にゴロゴロとした。え？やだー！奥歯？スポ、いやーん！音かわいい。めちゃめちゃかわいかった。うおー！奥歯が抜けた！なんだこれ！この歯、作り物だ。くそ、こんなものまで勝手に仕組まれていた。これは？じゃあ、スポン、なんか開けずれそうじゃない？亀裂が入ってる。はい。お、開けれた。中に液体、液体？ぐー、すごく臭い。これは強烈な酸化だね。溶かすんだ。そうか、奥の隣の図形は、デカセ、歯の隣の図形はテカセ。あ、テカセをそれで溶かすんだ。この奥歯の酸をテカセの軸に垂らして、おお、泡立ってみるみる金属が腐食していく。軸が崩れてテカセが外せるようになったぞ。すげえな、そういう方法があったんだ。これで出入り口の鉄格子に近づける。はいはい。鉄格子、出口の奥の鉄格子。あ、少量の酸で腐食させるには鉄格子は太すぎる。はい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 。これは食べない、さすがに食べないか。ここの2つは買わなくて、どっか調べられる場所が、あ、あ、女性、え、誰、あ、あ、女性、あ、これ私、え、待って、主人公って女の子、え、え、え、これ男か、あ、ん、鏡、ん、なんだこれは、僕のこのか、あ、男だよね、あ、髪伸びきってるってこと、なんかもう引きこもってたから。女物の服にカツラ、僕は、あ、あー、そういうことか、女装させられている、女の子なのにさせられてんだ。そうか、ここは女子刑務所か。でもこんな変装すぐにバレそうだが、あ、なるほど、女子しか入れないんだ。大丈夫かこの計画。かわいいじゃん、鏡がかけてある。はいはい。じゃあ戻って、ここら辺も特になくて、毛布、カビ臭い毛布。下はなんかないか。え、何するのかな、この鉄格子は。どうしたら、あ、反対の奥歯にも違和感があるが、多分これは孫娘の手枷を外す。あー、なるほどね。あ、はい、それを言ってたんだ、さっきそれ読めてなかった。じゃあちょっととりあえずもう一回見て、ハンカチに浮かんだ図形、あ、見れない、手枷、奥歯取って、手枷、次はカツラ、あ、カツラじゃないこれ、カツラ、頭を、ロープで、なんか頭じゃない、これでカツラ、あ、あ、はいはいはい、ん、ズラの髪の毛に何か光るものが混じってるぞ、目の粗いワイヤーだ、はいはいはい、このワイヤーで鉄格子をカットしろっていうのか、すごく時間がかかりそうだ、うん、しかしやるしか道はないか。鉄格子、こっちだよね、大丈夫、これをこう、ジーコジーコジーコ、聞こない、さっきのあの化け物、少しずつだが確実に削れていく。まあ超優秀なあれ、ワイヤーなんだろうね。ジーコジーコ、やばい、ほら来るじゃん、ん、足音、やばい、あのクワガタが来るぞ、作業は一時中断だ。変な音立てるから。牢の前を通過しただけか、作業ができる時間は限られている、これは気が遠くなるな。もう一回路地行こう、路地行こう。え？いた！しまった！ワイヤーが切れてしまった！だいぶ、なしていたからな。くそ、もう少しといったところなのに。ガンガン！
蹴ってなんとかなる感じではないか。いや、そんな騒いで大丈夫？何か別のもので代用しなくては。別の、これなんかない？別のもの、そんなものあったかな。もう一個髪の毛隠されてないかな。ないか、さすがに。どこのメーカーはどうでもよくて。あ、鏡の留め具が外れそうだ。あ、マジ？あ、取れる。取れる？あ、取れた取れた。鏡の留め具のビスだ。はいはい。ブリキの板だ。おお、めっちゃ取れたじゃん。こっちは取れない。左下だけ取れそうだったんだ。あ、これでなんとかなる？鉄格子の扉。これ関係ないか。こっち。これ何使うんだろう。なんか、変なものを取ってしまったんですけど。留め具、ビス。これを、あ、違うか。ビスでブリキの、ん？ビスでブリキの板に、板の端に穴を開けていって、はい。あ、なんかなった。あ、ね、すごくない？そんなもの作れるの？よし、うまくできた。うますぎ。あ、これで削るんだ。これで残りを。ガリガリガリ。くそ、監視が来るぞ。作業中断だ。このままやり過ごせるか？監視をやり過ごす。なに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 ？なんだ？部屋に入ってくる。くそ、しまった。まだ道具を、やばい！見つけるな。見つけるんじゃないぞ。身体検査を受ける前に気づかれないように道具を床に落として。カチャン。しまった。予想以上に大きな音が。あ、やばい。見つかった。うわあ！ああ！ちょっと待って。あれか。先に道具を隠してあそこのボタンを押すってことだったんだ。うわあ、ちょっと。もう死んじゃった。